ゆるキャンは、IFRONT による日本の漫画作品及びそれを原作としたアニメです。漫画は漫画タイムキララフォワードにて2015年7月号から連載が始まり、アニメは2018年に放送されました。物語は、キャンプがテーマの女子高生たちの日常を描いています。主人公のシマリンは、一人でキャンプを楽しむことが好きな女子高生で、彼女が出会った仲間たちとの交流やキャンプを通じて成長していく様子が描かれています。作品は、キャンプの魅力や自然の美しさ、友情などをテーマにしており、リラックスした雰囲気が特徴です。ゆるキャンは、キャンプやアウトドアが好きな人だけでなく、のんびりとした日常の中でのほっこりとしたストーリーが好きな人にも楽しんでいただける作品となっています。